こんにちは。今日は我が家の離乳食のストックと大人用のカレーを同時に作る作り方をご紹介していこうと思います。今じゃがいもを切っています。新じゃがなので洗ったら皮は剥かずにそのままお鍋に入れます。で、今玉ねぎを切っているんですが、いつも何個入れようかなと考えながらやっているので、玉ねぎ切ったりじゃがいも切ったりまた玉ねぎ切ったりとちょっと効率の悪いやり方になっています。カレーに使う人参、玉ねぎ、じゃがいもはアレルギーが出にくく、比較的ごっくん期から食べられる野菜なので、離乳食初期の頃は手抜きしたくて結構カレーを作っていることが多かったです。カレー用の野菜は食べやすい大きさに切るんですけれども、離乳食用は後で取り出すので、大きめに切って取り出しやすいようにしておいた方がいいと思います。大人用の人参は皮はもう剥かずに洗ってそのまま入れてしまうんですけれども、子供用は、一応皮を剥いて4等分にカットしてお鍋に入れていきます。お鍋が重いので今やかんに水を汲んでお鍋に入れています。これで火にかけて野菜が柔らかくなるまで待ちます。で、その間に別の料理を作っていこうと思っているので、まずは一番奥のコンロで焼き芋作りのためにさつまいも薄い鍋に入れて火にかけます。あとサラダ用のゆで卵を作りたいので生卵も火にかけていきます。現在のコンロ状況ですが、無水鍋で焼き芋作り、見えていませんが奥でゆで卵も作ってます。カレー用と離乳食用にサイズ違いの玉ねぎ、人参、じゃがいもを大きなお鍋で茹でています。で、ここからサラダ作りをしたいのでお皿が出てきましたね。洗った水菜を、適当な大きさに切って器に盛り付けていきます。トマトとキュウリも切って盛り付けます。作業台なんですが、作業台は料理する前に一応アルコール除菌をしているので、まな板で切ったものが作業台にポロッと落ちてしまってもそのままお皿にどんどん乗せていってしまってます。これでサラダが8割完成しました。あとはゆで卵とドレッシングをかけるだけです。で、そのゆで卵ができたので冷やします。離乳食用の小分けトレイを準備します。離乳食を切るので一度まな板と包丁を洗います。お風呂が沸いたのでここで一度順番にお風呂に入ってきました。で、再び再開です。離乳食専用のお鍋に先ほどの大きめに切った野菜たちだけを取り出します。カレー用の野菜が入ってしまうんですけれども、特に気にしません。野菜の茹でたスープもそのまま多めに入れます。で、ごっくん期の時にはトロトロにした方がいいと思うので、スープも多めに入れます。そうこうしているうちに焼き芋が出来上がりました。焼き芋切ってる横に夕飯の離乳食準備の、トレイがあるので、そこに夕飯用のお芋は皮を剥いてどんどん乗せていきます。
ませんが、冷凍してストックしてある離乳食を今次々とレンチンして息子の夕飯準備中です。お肉をお鍋に入れます。息子の夕飯が出来上がりました。今日はこんな感じですね。豆腐と鶏ひき肉の肉団子の野菜あんかけと南飯とさつまいも用、これ食べづかみ用ですね。あとすりおろしのりんごです。でまた離乳食のストック作りに戻って、離乳食用のじゃがいもの皮を剥きます。でブレンダーに後でかけるので、まあ、切っても切らなくてもどっちでも大丈夫です。で半分の人参を食べやすいサイズに、今のその離乳食に合わせたサイズに切ってトレイの中に入れていきます。これを玉ねぎも同様に入れます。茹でた野菜のスープもストックの中に少量ずつ入れていきます。これで、角切り人参と玉ねぎスープの出来上がりです。食べ方としてはこのままスープとしてひき肉やほぐしたお魚を入れてもいいですし、あと野菜のおかゆですね。ご飯を柔らかくしたいときは野菜の茹で汁以外にも、お水とかお出汁とか入れてあげてください。あとあんかけでとろみをつけても美味しいです。ごくんきには野菜をペースト状にして、野菜の茹で汁と一緒にとろとろにした状態で冷凍しておくと OK だと思います。でここで次もう2品目ですね。ハンドブレンダーが登場です。残しておいた玉ねぎ、人参、じゃがいもと、あと茹で汁をガーッとすりつぶしていきます。で潰し終わったら先ほどと同様に小分けトレイに入れていくと、じゃがいも、人参、玉ねぎのとろとろの出来上がりです。じゃがいもが入っているのでご飯を食べてくれなくても炭水化物も摂取できますし、とろみもついてくれます。でごくんきにはもちろんこのまま食べることもできますし、これにほうれん草やかぼちゃを入れたり豆腐を入れても美味しいです。少量の粉ミルクを加えればポタージュにすることもできます。でこの時に離乳食用のお鍋に少し余ってしまったんですが、これもったいないのでカレーのお鍋に入れてしまいました。次はサラダのドレッシング作りです。オリーブオイル、レモン果汁、砂糖、塩、ハーブ、醤油、お酢を混ぜていきます。このハーブは、アイハーブで買ったんですけれども、すごく美味しかったです。アイハーブ初心者なのでこれからどんどんいろいろ試していきたいなと思っています。ドレッシングを作り出す前にコンロの上のお鍋の配置替えをどうやらしていたようです。一番手前のコンロでご飯を炊いていて、でカレールーを入れて煮込んでいて、あと夜間でお湯を沸かしていました。でご飯がブクブクしてきたので蓋をしてタイマーをセットします。はい、卵割ります。はい、盛り付けます。でドレッシングかけます。サラダが出来上がりました。でご飯も炊けたのでお皿を準備して盛り付けです。でカレーは最初に野菜やお肉を炒めてから煮込むのが一般的だと思うんですが、もう離乳食と一緒に作るときはこの方法で作っています。特に味音痴なので違いもよく分からず普通に美味しいカレーライスができます。
私はカレー用のお鍋で離乳食用の野菜も一緒に茹でて最後に取り分けしていますが、やはり衛生的な面で同じお鍋で茹でるのが気になる方は、野菜を切る下準備まで一緒に済ませておいて、で離乳食専用のお鍋で離乳食用の野菜だけを茹でるという形にした方がいいと思います。これが今日の晩ご飯です。カレーライスとサラダと離乳食の時に作った焼き芋の余りです。いつもこんな感じで簡単な夕飯を作って食べています。離乳食作りを始めて数ヶ月経ちますが、私が思ったのは、大人の料理を取り分けるというよりは、子供が食べられる野菜で大人の料理を作るという方が簡単に取り分けのご飯で料理が進んで作れると思います。では今日もご視聴ありがとうございました。またよろしければ次の動画もご覧ください。